パーキングナイターの川崎競馬開催3日目メインレース第11競争です。農林水産大臣賞典第63回全日本2歳優駿 G1 距離 1600m、 JRA から5頭、地方他地区から3頭を迎えまして14頭で争われます。ダートの2歳チャンピオンを決めます。全日本2歳優駿です。出走馬14頭の枠入り順調に進みまして13頭がゲート内。馬場コンディションの発表は寮でレースが行われています川崎競馬場。いわゆる出世レース、ここから全国にそして世界に名を馳せた馬が数多くいます。枠入り完了、スタートしました。アメイジアはジョッキー落馬、競争を中止しました。前は横一線ですが、内から3番サマリーズ、4番北三黄金並んで抜け出てまいりまして、外から14番タプロームが迫っていきます。5番ジェネラルグラント、その後ろ4番手から3番手の内側、並んでいくのが8番どこ吹く風、先段の後ろ外目に9番アップトゥデイト、内並んで6番のアルムダプタ、後方離れました2番のインサイドザパーク、並んで13番のソルテ、さらに後ろから7番オグリタイム、12番クラグ王と続いて1番ルードが後ろから2頭目、これに並んでいく10番アウトゼネラルです。固まってこれから向こう上面です。先手3番サマリーズ、2番手4番北三黄金、1馬身差で5番のジェネラルグラント、3番手外少しかわして14番タプロームです。そして動いていった9番アップトゥデイト、ここで一気に進出、前の2頭にも並んでいきました。その後方外目を通っているのが13番のソルテ、そしてそのすぐ内からはどこ吹く風、さらに手が盛んに動いているアルムダプタ、それから2番のインサイドザパーク、後方から追い上げていくアウトゼネラル、遅れたのはオグリタイム、クラグ王です。離れて1番ルードがしんがり、前は400を切ります。先頭は3番サマリーズ、少し空馬に並んで絡まれるようなシーンがありますが、4コーナーから直線に向いて単独の先頭が3番サマリーズです。離れた2番手がアップトゥデイト、そして後方勢ぐんぐん追い込んでくる、外から追い込んでくるのは10番のアウトゼネラル、そしてそのすぐ内から5番のジェネラルグラント、さらにはクラグ王も追い込んでくる、これが2番手以下の争いだ。先頭は3番のサマリーズ、突き放してゴリ、2番手わずかに5番のジェネラルグラント、3番手争い2頭接戦になりました。勝ったのは3番サマリーズ、先行して押し切りました。2番手以下を突き放しての快勝。ちょっと空馬に並ばれましてヒヤッとするシーンもありました3番のサマリーズでしたが、2番手以下を突き放して悠々と先頭でゴールを駆け抜けました3番のサマリーズ。 G1 制覇、鞍上藤岡祐介騎手、2番手に5番のジェネラルグラントを追い込みました。3番手争いは内が9番アップトゥデイト、外が10番アウトゼネラル、10番アウトゼネラル、9番のアップトゥデイト、3番手争い接戦、2番インサイドザパークはその後ろ5番手で続いています。3番のサマリーズが先行して押し切りました。2番手以下を大きく突き放して先頭でゴールを駆け抜けています。農林水産大臣賞典第63回全日本2歳優駿、優勝したのは3番のサマリーズです。お買い求めの勝ち馬投票券、着順払い戻し金確定までお捨てになりませんよう大切にお持ちください。